さっきまでのメイクは超ナチュラルメイク、アイラインも使ってないんですよ。実はアイライン入ってないね。でもまあある程度マスカラとかで目元はある程度自然にこう強調してないけど、今回のナチュラルメイクはちょっと服の色に合わせて少しブラウンのアイラインを入れていきます。この黒目を中心にね、ちょっとこう黒、より黒目を大きく見せる入れ方、黒目の上にブラウンのアイラインをちょっと太めにで上向いておいてもらって、今度この下にも少し入れます。ブラウンで入れるとこもうちょっと強調していきます。